はじめまして。チャンネル名、近藤機関と申します。近藤達之を長とする近藤機関が、当チャンネルの動画制作を行ってまいります。どうぞよろしくお願いします。新防衛研究チャンネルの兄弟チャンネルとして、世界を構造で読むをキャッチフレーズに、市政、軍事、産業、文明の視点から日本を取り巻く問題を考察していきます。本シリーズの最初のテーマとして、台湾有事を取り上げます。安倍元総理は、台湾有事は日本有事と述べましたが、なぜ台湾有事は日本有事なのでしょうか。一般に、台湾有事とは、中国と台湾の間で発生する地域紛争として理解されています。しかし、軍事的に見れば、この理解は正確ではありません。台湾有事の本質は、台湾の占領作戦そのものではなく、米軍の介入能力をめぐる戦争であるからです。そして、米軍の介入能力の中核は、日本列島に集中しています。つまり、台湾有事が発生した場合、最初に問題となるのは台湾本島だけではありません。在日米軍基地です。中国が台湾侵攻を成功させるためには、米軍の介入を遅らせるか、あるいは阻止する必要があります。そのため、台湾侵攻と同時に、日本国内の米軍基地が攻撃対象となる可能性が現実として存在します。さらに重要なのは、この攻撃が宣戦布告という形で行われるとは限らないという点です。弾道ミサイル、巡航ミサイル、ドローン、電子戦、通信妨害、衛星妨害、さらには平時から浸透した工作員による破壊活動など、複数の手段が同時に用いられる可能性があります。つまり、台湾有事とは、台湾周辺だけで発生する戦争ではありません。それは、日本列島の安全保障環境そのものを直接変化させる戦争です。本動画では、中国軍の接近阻止、領域拒否戦略、いわゆる A2AD 戦術が本当に成立するのかという点について、在日米軍と自衛隊の戦力を踏まえながら考察していきます。台湾有事、前編となる本考察では、中国軍が米軍の介入を阻止できるのかという視点から、その戦略の実現性を検証していきます。世界を構造で読む、近藤機関。ぜひ、チャンネル登録と高評価をお願いします。中国が台湾統一を目指す理由は、単なる領土問題として説明されることが多くあります。しかし、軍事的観点から見れば、中国の戦略目的はそれほど単純ではありません。中国にとって台湾問題は国家統一の問題であると同時に、西太平洋における軍事バランスを変えるための戦略課題でもあります。現在、中国の海軍と空軍は第一列島線の内側において強い制約を受けています。第一列島線とは、日本列島、南西諸島、台湾、フィリピンを結ぶ防衛ラインであり、米軍の前方展開戦略の基盤となっています。この防衛ラインが存在する限り、中国海軍は自由に太平洋へ進出することができません。また、中国空軍にとっても、西太平洋上空で安定した航空優勢を確保することは極めて困難です。台湾は、この第一列島線の中央に位置しています。つまり、台湾を確保するということは、中国にとって太平洋への出口を確保することを意味します。さらに、台湾が米軍の影響下にある状態が続く限り、中国沿岸部の主要軍事拠点や産業地帯は常に監視と攻撃の脅威にさらされ続けます。中国にとって台湾問題とは、防衛線を外洋側へ押し出すための戦略課題でもあるのです。しかし、ここで重要なのは、中国が直面している最大の軍事的障害は台湾軍そのものではないという点です。最大の障害はアメリカ軍です。台湾有事が発生した場合、中国軍が最優先で対応しなければならないのは、米軍の介入をいかに遅らせるか、あるいは阻止するかという問題になります。そのため、中国軍は長年にわたり、接近阻止、領域拒否戦略、いわゆる A2AD 戦略の構築を進めてきました。
この戦略の目的は、西太平洋における米軍の前方展開能力を制限し、戦域への接近を困難にすることにあります。特に重要な攻撃対象となるのが、日本列島に集中している在日米軍基地です。つまり、台湾侵攻作戦が成立するかどうかは、中国軍が台湾軍に勝てるかどうかではなく、米軍の介入を阻止できるかどうかによって決まると考えられます。そして、この問題こそが、本動画全体の分析対象となる中国軍の戦略目的の核心となります。中国軍が台湾侵攻を実施する場合、最初に問題となるのが台湾軍ではありません。米軍の介入能力です。そのため、中国軍は長年にわたり、日本列島に集中している在日米軍基地を攻撃対象とする能力の整備を進めてきました。この攻撃の中心となるのが弾道ミサイル戦力です。射程1800から 2500km と推定される DF-17 は、滑空弾頭 HGV を搭載しており、中国沿岸付近から西日本、満州からだと北海道、本州全域を射程内に収めます。TEL 数は24機から36機、ミサイル数は最大で200発と米軍筋は推測しています。中国沿岸域から西日本を射程に収める DF-21 は、射程は最大で 2150km 以上とされる中距離弾道ミサイルです。満州から発射された場合は、北海道、本州、九州が射程内に入ります。TEL 数がおよそ70機から100機、ミサイル数は200発から300発程度と推定されています。さらに、グアムキラーと呼ばれる DF-26 は、射程およそ4000キロとされ、日本列島のほぼ全域を攻撃対象に収める能力を持っています。DF-26 の TEL 数は、およそ50機から80機程度、ミサイル数は150発から250発程度と推定されています。このミサイルによって、横須賀、厚木、横田、三沢といった本州の主要基地だけでなく、グアム基地も攻撃対象となります。つまり、中国軍は、第1列島線だけでなく、第2列島線に展開する米軍基地に対しても同時に打撃を加える能力を保有しているということになります。しかし、在日米軍基地に対する攻撃は、弾道ミサイルだけで構成されるとは限りません。むしろ、実際の作戦では、巡航ミサイル攻撃が極めて重要な役割を担うと考えられます。巡航ミサイルは、弾道ミサイルより飛翔速度は遅いものの、低高度で飛行するため探知が困難であり、指揮所、燃料施設、弾薬庫、防空レーダーなどの重要施設を精密に攻撃する能力を持っています。中国軍は、巡航ミサイルを複数の発射母体から運用する能力を保有しています。まず、地上発射型としては、CJ-10 巡航ミサイルがあります。CJ-10 は、射程およそ1500キロ以上とされ、TEL 数は約90機から120機、保有ミサイル数は300発から500発程度と推定されています。これらはロケット軍が運用しており、中国上海付近から大阪まで、日本列島西部の航空基地や港湾施設を攻撃する主力巡航ミサイル戦力と考えられています。さらに、空中発射型巡航ミサイルとして、H6 爆撃機から発射される KD-20 巡航ミサイルがあります。H6K および H6N 爆撃機は約120機が配備されており、1機あたり最大6発の巡航ミサイルを搭載可能とされています。このため、同時投入可能な巡航ミサイル数は200発から300発規模になる可能性があります。また、中国海軍、水上艦艇も巡航ミサイル発射能力を保有しています。YJ-18 系列のミサイルで、射程は最大 550km と推定されています。特に、055型駆逐艦及び 052D 型駆逐艦は、対地攻撃巡航ミサイルを垂直発射装置から発射する能力を持っています。これらの水上戦闘艦から発射される巡航ミサイルも、
200発から300発規模になる可能性があります。さらに、中国海軍の原子力潜水艦及び通常動力潜水艦も巡航ミサイル発射能力を持っています。潜水艦発射巡航ミサイルは100発から200発規模が投入される可能性があります。つまり、中国軍は地上発射、航空機発射、水上艦発射、潜水艦発射を合わせて800発から1300発程度の巡航ミサイルを同時投入できる可能性があります。さらに、近年、中国軍は無人機戦力の拡充も急速に進めています。無人機は滑走路攻撃だけでなく、防空レーダーの位置特定、電子戦支援、防空網の飽和攻撃などに使用される可能性があります。特に重要なのは、これらの攻撃が単独で実施されるとは考えにくいという点です。弾道ミサイル、巡航ミサイル、無人機を組み合わせた多層的な飽和攻撃として実施される可能性が高いと考えられます。弾道ミサイルはクラスター弾頭を搭載し、滑走路や格納庫などの大型目標の破壊に適しています。一方で、巡航ミサイルは掩体壕、燃料施設、通信施設、弾薬庫、指揮施設など個別目標への精密攻撃に適しています。このように異なる兵器体系が組み合わされた場合、航空基地の継続運用能力は段階的に低下する可能性があります。さらに、攻撃は一度だけで終わるとは限りません。航空基地の機能が回復しないよう、数時間おきに継続的な攻撃が実施される可能性があります。一般に、滑走路は数時間以内に応急復旧が可能とされていますが、継続的な攻撃が行われた場合、航空機の継続運用能力は大きく制限されます。また、攻撃対象は戦闘機を運用する航空基地だけではありません。早期警戒管制機を運用する浜松基地、空中給油機を運用する小牧基地、美保基地なども重要な攻撃対象となる可能性があります。空中給油機は航空戦力の前方展開能力を維持するための重要装備であり、これが破壊された場合、日本周辺における航空作戦能力は大きく制限されます。さらに、横須賀、佐世保といった海軍基地も重要な攻撃対象となります。これらの基地が機能停止に陥った場合、第7艦隊の初動展開能力は大きく低下します。加えて、攻撃はミサイルだけで構成されるとは限りません。電子戦による通信妨害、サイバー攻撃による指揮統制機能の妨害、衛星通信能力への妨害なども同時に実施される可能性があります。さらに平時から浸透した工作員による破壊活動が同時に実施される可能性もあります。つまり、在日米軍基地に対する攻撃は単一の兵器によって行われるのではなく、多領域で同時に発生する複合攻撃として計画される可能性が高いと考えられます。そして、この攻撃がどの程度成功するのかによって、台湾有事の初動段階における米軍の介入能力は大きく左右されることになります。日本の作戦支援能力は、米軍が中国と交戦状態になった場合、中国側にとって極めて重要な障害となりますので、同時に攻撃される可能性が高いでしょう。次の章では、このような攻撃に対して、在日米軍と自衛隊の初動段階における作戦継続能力について考察・検証していきます。中国軍が台湾侵攻を目論み、在日米軍基地に対する攻撃を実施する場合、その結果を左右する最大の要素は、日本側と米軍側が事前に兆候を察知できるかどうかという点になります。台湾侵攻という規模の軍事作戦を実施する場合、中国軍は多数の部隊移動、弾薬集積、燃料集積、補給拠点の整備、医療体制の構築などを事前に実施する必要があります。さらに、航空機の前方展開、艦艇の出港準備、ロケット軍部隊の展開準備なども同時に発生するため、これらの動きを完全に秘匿することは極めて困難です。これらの兆候は、米軍の早期警戒衛星、電子情報収集能力、
通信傍受能力などによって察知される可能性が高いと考えられます。つまり、台湾侵攻という規模の軍事作戦が完全な奇襲として実施される可能性はそれほど高くありません。もし事前に兆候を察知できた場合、在日米軍と自衛隊は迎撃態勢を事前に整えることが可能になります。航空機については空中戦闘哨戒の実施、分散配置、地下掩体壕への退避などによって地上配備機の損失を最小限に抑えることが可能になります。さらに早期警戒管制機の常時運用体制の強化や空中給油機の前方展開によって航空作戦の継続能力を維持することが可能となります。また海上自衛隊及び第7艦隊の艦艇は演習や警戒監視強化などの名目で事前に海上へ展開させることが可能となり、ドック入りしている艦艇を除けばほぼ全ての艦艇が出港することになるでしょう。これにより港湾攻撃による初動損失を大きく回避することが可能になります。防空体制に関しては特に沖縄本島には航空自衛隊のパトリオット高射特化群に加えて陸上自衛隊の丸3式中距離地対空誘導弾改善型3個中隊及び1式地対空誘導弾1個中隊を装備する第15高射特化連隊が配備されています。さらに米空軍のパトリオット部隊も展開しており、沖縄本島南側周辺は極めて高い防空ミサイル密度を持つ地域となっています。このような防空網が事前に迎撃態勢を整えていた場合、中国軍の巡航ミサイル及び無人機による攻撃の多くは迎撃可能であると考えられますし、弾道ミサイルについても洋上の海上自衛隊及び第7艦隊艦艇が搭載する SM3、SM6 地上配備の PAC3、MSE によって迎撃が可能となる体制を整えることができます。また日本周辺空域には航空自衛隊の固定レーダー網に加えて早期警戒管制機 AWACS、早期警戒機 AEW が常時展開しており、低高度で飛行する巡航ミサイルやドローンであっても数百キロ手前で探知できる可能性がありますので、戦闘機による擁撃が可能となります。さらにこれらの探知情報は航空自衛隊のジャッジシステムを通じて日米両軍にリアルタイムで共有されます。このような警戒監視体制が維持されている限り、中国軍のミサイル攻撃の多くは発射段階で把握される可能性があります。さらに中国海軍の巡航ミサイル搭載潜水艦や水上艦艇についてもその運用位置には制約があります。現状では太平洋側の海域に事前浸透して巡航ミサイル攻撃を実施することが容易ではなく、潜水艦は南シナ海やバシー海峡周辺、水上艦艇は東シナ海の中国側防空識別圏内からの攻撃に限定される可能性が高いと考えられます。また空中発射型巡航ミサイルについても東シナ海上空からの発射に限定される可能性が高く、結果として巡航ミサイルによる攻撃対象は主として岩国製の基地となる可能性が高いと考えられます。ただし北朝鮮またはロシアが自国領空の通過を認めた場合には、中国軍は満州方面から北朝鮮あるいはロシア領空を経由して南下し、日本海北側から巡航ミサイルを発射できる可能性があります。この場合、岩国島の在日米軍基地や自衛隊基地も空中発射型巡航ミサイルの射程内に入ることになります。特に鳥取県の美保基地には KC-46A 空中給油機が配備されていますが、日本海側から巡航ミサイル攻撃を受けた場合、美保基地周辺には防空ミサイル部隊が存在しないため、大きな損害が発生する可能性があります。中国地方の日本海側には防空ミサイル部隊が存在しないにもかかわらず、最新型空中給油機が集中配備されている点は防衛上の重要なリスク要因と考えられます。現状では中国軍の攻撃が近いと判断された場合、美保基地の空中給油機は分散展開や空中待機によって生存性を確保する必要がありますが、長期間の緊張状態での運用には制約があります。また固定レーダーサイトは弾道ミサイルや巡航ミサイルの優先攻撃対象となる可能性が高く、要因保護のための後端設計が存在したとしても、レーダー装置そのものが機能を維持できるとは限りません。
特にアンテナやレドーム、関連設備が損傷した場合、開戦後は AWACS および AEW が警戒監視網の中心を担うことになると考えられます。さらに、航空基地の延滞網普及率は西に行くほど低くなっており、普及しているのは主として戦闘機用延滞網です。AWACS や輸送機、空中給油機などの大型機を収容できる延滞網は整備されていません。日米の基地では、基地、高端性の整備に大きな違いがあり、米軍基地の方が高端性は高いと考えられます。例えば、那覇基地は敷地が狭く、分散配置能力に制約があるため、大きな損害を受ける可能性がありますが、嘉手納基地は敷地が広く、高端性も高いため、航空戦力の相当部分を維持できる可能性があります。三沢基地では、日米双方とも配備機数に近い延滞網が用意されていますが、これは冷戦期に北東アジア正面を想定した高端設計の成果です。一方で、小松基地は半分程度、那覇基地は2024年度から工事が始まったばかりで完成した延滞網は2基にとどまっています。さらに、約10基の追加整備が計画されていますが、自衛隊の基地脆弱性は依然として大きな課題です。しかし、仮に奇襲的な攻撃が実施された場合であっても、在日米軍航空戦力及び自衛隊航空戦力が一挙に無力化される可能性は高くありません。特に在日米軍基地は充実した設備と広大な敷地を有しており、高端性が高いです。さらにはグアムやハワイ、本土から空中給油機を活用した航空戦力の増援が短期間で実施可能な体制も整備されています。そして中国軍と日米両軍の航空戦力を比較した場合、決定的な戦力差となるのが第5世代戦闘機の存在です。米軍は空軍、海軍、海兵隊に F35A、F35C、F35B を装備しており、岩国と三沢に分散配備されています。また F35B と F35C は艦載機でもあるため、母艦とともに洋上へ展開することで地上で撃破される可能性を大きく低減することができます。中国軍の第5世代戦闘機としては J20 の配備が進められていますが、ステルス性能やセンサー統合能力、ネットワーク運用能力といった点において、日米の第5世代戦闘機との間には依然として差が存在すると考えられます。日本の FPS5 や FPS7 といった固定長距離レーダー、さらには E2D などの空中警戒機は超波超帯域の監視能力を含む多層的な警戒監視ネットワークとして運用されており、中国軍のステルス機に対しても一定の探知能力を持つ可能性が指摘されています。日米両軍はこれらのセンサーをネットワークとして統合運用しており、単一のレーダーでは探知が困難な目標であっても統合された情報として把握できる可能性があります。そのため、日米の第5世代戦闘機が第1波の攻撃をしのいで残存した場合、日本周辺区域において中国軍が航空優勢を獲得することは極めて困難になります。つまり、中国軍の先制攻撃は在日米軍と自衛隊の作戦能力を大きく削ぐことはできても完全に消滅させる可能性は高くありません。これらのことから、中国軍が在日米軍基地攻撃を成功させるためには弾道ミサイル、巡航ミサイル、無人機、電子戦、サイバー攻撃、破壊工作を組み合わせた複合攻撃を高い奇襲性を持って実施する必要があります。しかし、台湾侵攻という規模の作戦準備を完全に秘匿することは難しく、米軍と自衛隊が事前に兆候を察知できる可能性は高いと考えられます。そのため、在日米軍基地に対する攻撃が完全な奇襲として成功する可能性は極めて低く、自衛隊基地の脆弱性という問題は残っているものの、初動段階においても在日米軍と自衛隊は一定の作戦継続能力を維持できる可能性が高いと評価されます。対艦弾道ミサイルによって空母の接近を阻止できるのかという問題は、中国軍の接近阻止、領域拒否戦略、いわゆる A2AD 戦略の中核に位置する重要な論点です。一般に中国軍は
対艦弾道ミサイル DF-21D や DF-26 によって米海軍の空母機動部隊を第一列島線の外側に押しとどめる能力を持つと説明されています。特に DF-21D は対艦攻撃専用に開発された弾道ミサイルとされており、移動目標である空母を攻撃できる能力を持つ兵器として注目されています。さらに DF-26 は射程およそ4000キロとされており、グアム基地攻撃能力とともに空母機動部隊に対する長距離攻撃能力も持つと考えられています。しかし、対艦弾道ミサイルによって空母の接近を阻止できるかどうかは単純にミサイルの射程だけで決まる問題ではありません。最も重要となるのは、移動する空母の正確な位置をリアルタイムで把握し続ける能力です。対艦弾道ミサイルによる攻撃は、まず衛星、長距離レーダー、無人機、哨戒機などによって空母の位置を探知するところから始まります。その後、探知された位置情報を指揮統制システムによって統合し、発射部隊へ伝達しなければなりません。さらに、弾道ミサイル発射後も飛翔中に目標位置の更新を行い、最終段階で再突入隊のシーカーによって目標を捕捉する必要があります。つまり、対艦弾道ミサイル攻撃は単独の兵器によって成立するものではなく、宇宙、航空、海上、電子戦を含む統合作戦能力によって初めて成立する兵器体系です。この一連の攻撃プロセスはキルチェーンと呼ばれますが、このキルチェーンが一部でも破壊された場合、対艦弾道ミサイルは有効な攻撃手段として機能しなくなります。特に問題となるのは衛星による目標追尾能力です。空母機動部隊は高速で起動するため、発射時点の位置情報だけでは命中させることはできません。そのため、中国軍は海洋監視衛星による連続的な追尾能力を維持する必要がありますが、戦時においてこれらの衛星が安定して機能し続ける保証はありません。さらに、米軍は電子戦能力や対衛星能力を保有しており、中国軍の監視能力そのものが低下する可能性があります。また、空母は単独で行動しているわけではありません。イージス艦による弾道ミサイル防御能力、電子戦能力、欺瞞能力などによって多層的な防御体制が構築されています。特に SM-3 や SM-6 といった迎撃ミサイルは弾道ミサイル迎撃能力を持っており、対艦弾道ミサイルに対しても一定の迎撃能力を発揮すると考えられています。さらに、空母機動部隊は広大な海域の中で高速機動を行うため、攻撃側は常に最新の目標位置を把握し続けなければなりません。このような条件を満たすことは容易ではありません。また、空母そのものも長距離航空戦力を運用する移動航空基地として機能しています。例えば F-35C や F、A-18E、F などの艦載機は空中給油機の支援を受けることで作戦半径を大きく拡張することが可能です。つまり、空母が第一列島線の外側に位置していたとしても、台湾周辺空域に対する航空作戦能力を維持することは可能です。さらに、空母機動部隊は単独で作戦を行うわけではなく、在日米軍基地やグアム基地などの陸上航空戦力と連携して運用されます。このため、仮に対艦弾道ミサイルによって空母の接近が一時的に制限された場合であっても、米軍全体としての航空作戦能力が大きく低下するとは限りません。つまり、対艦弾道ミサイルは空母機動部隊に対して一定の脅威となる兵器ではありますが、それだけで空母の接近を完全に阻止できる決定的な兵器とは言えません。台湾侵攻の成否を決定する要素は一つではありません。在日米軍基地攻撃能力、日米航空戦力の生存性、空母機動部隊の接近阻止能力、台湾軍の防衛能力など複数の要素が組み合わさって作戦の結果が決まることになります。その中でも特に重要な要素の一つが、人民解放軍が近年特に積極的に強化している統合作戦能力になります。
統合作戦とは、陸軍、海軍、空軍、ロケット軍、戦略支援部隊が単独ではなく、一体となって同時に作戦を実施する能力を意味します。台湾侵攻を実施する場合、人民解放軍は弾道ミサイル攻撃、巡航ミサイル攻撃、航空攻撃、電子戦、サイバー攻撃、宇宙領域での攻撃、さらに海上封鎖作戦や着上陸作戦を同時に実施する必要があります。つまり、台湾侵攻とは単一軍種による作戦ではなく、人民解放軍全体の統合作戦能力そのものが試される作戦になります。しかし、人民解放軍はこれほど大規模な統合作戦を実戦で遂行した経験をこれまで一度も持っていません。さらには、人民解放軍は歴史的に地方軍閥を統合する形で成立した軍であるため、陸海空及びロケット軍などの軍種を超えた統合作戦の実施には制度的、文化的な課題を抱えていました。近年、人民解放軍は戦区体制への改革によって統合作戦能力の向上を目指してきましたが、この体制が実戦環境の中でどこまで機能するかについては未知数です。特に現代戦では兵器の性能そのものよりもセンサー情報の共有、指揮統制能力、通信ネットワークの維持能力が戦闘の結果を大きく左右します。台湾侵攻のような作戦では、人民解放軍は台湾海峡を越えて数百キロにわたる戦域で同時に多数の部隊を指揮統制し続ける必要があります。このような長距離かつ多領域にわたる統合作戦を安定して維持することは極めて難しい課題です。さらに統合作戦を成立させるためには、航空優勢、海上優勢、電子戦優勢、補給能力を同時に維持する必要があります。つまり、航空優勢、または海上優勢を確保できない状態で着上陸作戦を成功させることは極めて困難です。さらに、台湾侵攻では、米軍及び自衛隊の介入を前提とした作戦計画が必要になります。しかし、米軍の介入を想定した統合作戦を実戦で遂行した経験は人民解放軍には存在していません。一方で、日米両軍は長年にわたり共同演習を継続しており、航空作戦、ミサイル防衛、対戦戦、電子戦、後方支援などの分野において統合作戦能力を日常的に向上させています。統合作戦において特に重要となるのは指揮統制の柔軟性ですが、人民解放軍は旧共産圏の典型である中央集権的指揮統制体系を持っており、現場指揮官の裁量が制限される傾向があります。台湾侵攻のような極めて複雑な作戦では、戦場の状況に応じて現場指揮官が柔軟に判断を行う能力が極めて重要になります。つまり、人民解放軍が台湾侵攻を成功させるためには、兵器性能だけではなく、統合作戦能力を含む複数の要素が同時に成立する必要があります。そして、現時点では人民解放軍が日米両軍の介入を受けながら長期間にわたって統合作戦を維持できるかどうかについては、とても大きな不確実性が存在しています。そして、決して忘れてはならない台湾侵攻の成否を判断する上で重要となるのが台湾軍の防衛能力です。台湾軍は人民解放軍と比較した場合、兵力規模や装備数では大きな差がありますが、防衛戦という観点では依然として高い戦闘能力を維持しています。特に台湾防衛の最大の特徴は台湾海峡という地理的障壁の存在です。台湾海峡は幅が約130キロから180キロに及び、大規模な着上陸作戦を実施するためには長時間にわたる海上輸送を必要とします。これは世界でも最も着上陸作戦が困難な海峡の一つと評価されています。この間、上陸部隊は航空攻撃、対艦攻撃、機雷戦、潜水艦攻撃などの脅威に継続的にさらされることになります。つまり、台湾侵攻は上陸開始前の段階から極めて困難な作戦となります。台湾軍は
この地理的優位を前提として防衛戦に適した戦力整備を進めています。近年、台湾軍は従来の正面決戦型戦力構成から非対称戦力を重視する方向へと防衛戦略を転換しています。具体的には対艦ミサイル、機動式地対空ミサイル、機雷、無人機などの分散配置可能な装備を重視する構想へと変化しています。例えば台湾軍は国産のユーフー2およびユーフー3対艦ミサイルを多数配備しており、さらに米国から供与される地上発射型ハープーンを含めると対艦ミサイルの総数は1400発以上に達すると推定されています。これは台湾海峡において極めて高密度の対艦打撃能力を形成するものであり、中国海軍の着上陸船団に対して重大な脅威となります。さらに台湾軍では国産通常動力潜水艦の建造が進められており、既存潜水艦を含めて約10隻規模の潜水艦戦力の整備が計画されています。これらの潜水艦が就役すれば台湾海峡における中国海軍の行動自由度を大きく制限する能力を持つことになります。また高速機動能力を持つ蛇行級ミサイル艇の整備も進められており、小型で分散運用可能な対艦攻撃戦力として上陸船団に対する打撃力の向上が図られています。さらに台湾軍では射程約 1000km 級とされる雲砲巡航ミサイルを約100発規模で配備しているとみられており、中国大陸沿岸部の航空基地や港湾施設、兵力集結拠点に対する反撃能力を保有しています。加えて米国から導入されるハイマースを中心とした多連装ロケット戦力の整備も進められており、着上陸部隊に対する打撃能力に加えて中国側の進行準備拠点に対する攻撃能力も強化されています。このような長距離精密打撃能力の整備は人民解放軍の進行準備そのものに対する抑止効果を持つ重要な戦力となります。さらに地対空ミサイルとしては天弓シリーズが配備されており、防空能力の中核を構成しています。また米国から供与されたパトリオット PAC3 も配備されており、弾道ミサイル防衛能力も一定水準を維持しています。台湾空軍についても近代化が進められており、 F16A、B 戦闘機約140機が F16V 仕様へ改修されているほか、新たに66機の F16V が導入される予定であり、合計200機以上の F16V 級戦闘機戦力を運用する体制が整備されつつあります。F16V は最新型アエサレーダーを搭載しており、人民解放軍戦闘機に対しても十分に対抗可能な能力を持っています。さらに台湾軍は航空基地の地下化や分散運用能力の強化を進めており、初動攻撃に対する生存性の向上を図っています。また台湾陸軍は沿岸防衛を重視した戦力構成をとっており、上陸地点となり得る海岸線周辺には多数の防御拠点が構築されています。都市部においても持久戦を前提とした防衛準備が進められており、仮に人民解放軍が上陸に成功した場合であっても短期間で戦闘が終結する可能性は高くありません。さらに台湾軍の特徴として大規模な予備役動員能力の存在があります。台湾は徴兵制度を維持しており、有事の際には100万人以上の予備役兵力を動員できる体制を整備しています。この予備役兵力は都市防衛、拠点防衛、後方支援、持久戦能力の維持において極めて重要な役割を担うことになります。特に都市部での防衛戦においては多数の予備役兵力の存在が人民解放軍の作戦進行速度を大きく低下させる要因となります。ウクライナ戦争の教訓から見ても、防御側が市街戦を躊躇しない場合、攻撃側は弾薬、装備、人員の消耗が急速に拡大し、作戦進行速度が著しく低下することが確認されています。特に大規模都市部における戦闘では、攻撃側の優位な機械化戦力が制約を受けやすく、防御側の持久戦能力が大きく向上する傾向があります。台湾には人口100万規模の都市圏が複数存在しており、人民解放軍が上陸に成功した場合であっても、その後の市街戦によって兵力、装備、
弾薬の消耗が急速に拡大し、作戦進行速度が著しく低下する可能性があります。ただし、都市部における防衛線は民間人に大きな被害が発生する可能性が高いため、民間人の避難計画と都市部での抵抗計画は一体として整備される必要があります。特に現代戦における市街戦では戦闘地域と居住地域が重なりやすく、防衛計画の実行性は事前の避難計画や民間防護体制の整備に大きく依存することになります。台湾では近年全民防衛体制の整備が進められており、民間人の避難や防護を含めた国家総力防衛体制の構築が進められています。さらに台湾侵攻が発生した場合、米国及び日本による支援が実施される可能性が高く、人民解放軍は台湾軍単独ではなく国際的な支援を受ける防衛体制と戦うことになります。台湾軍は米軍の支援を前提とした防衛体制の構築を進めていますが、同時に開戦初期段階において一定期間単独でも抵抗できる戦力整備を進めています。特に開戦後およそ1週間程度の期間にわたり着上陸作戦の成功を阻止する能力を維持することができれば、その後の米軍及び同盟国による介入が現実化する可能性が高くなります。つまり台湾軍は単独で人民解放軍と対抗する戦力としてだけではなく、日米を含む支援を前提とした防衛戦力として位置づける必要があります。このように台湾軍は兵力規模では人民解放軍に劣るものの、地理的優位、非対称戦力、長距離反撃能力、予備役動員能力、そして国際支援の可能性を背景として防衛戦においては依然として高い抵抗能力を持っていると評価できます。直近の例では圧倒的な航空優勢を確保することに成功したイスラエル、米国連合軍はイランに対して1ヶ月間の徹底的な空爆を実施しましたが、地下化を進めたイラン軍の隠匿装備の約 50% 程度しか破壊できなかった可能性があると分析されています。台湾軍も地下化を進めており、移動発射装置の多くは地下に格納されていることから、イランほどの地下化はできていないにせよ、人民解放軍も連合軍ほどの長距離精密打撃能力は持っていないので、初動の1週間で見た場合、隠匿されたミサイルの移動発射装置などの多くが生き残って抵抗を続ける可能性が極めて高いです。このため事前に侵攻を察知した場合、台湾軍が初動段階で人民解放軍の先制攻撃から部隊と兵器の半数以上を温存できる可能性は極めて高いと考えられます。結果として初動1週間で人民解放軍が着上陸作戦まで作戦を進められる可能性はとても低いと考えます。特に台湾軍の移動型の地対艦ミサイル、地対地ミサイルの整備により、人民解放軍は着上陸作戦を機としても着上陸に必要な大型艦を台湾海峡に近づけることすらできない可能性もあります。初動1週間で着上陸作戦が成功し、一定の共闘法を確保し、後続の部隊や物資を港から陸揚げできない場合、米軍増援戦力の介入が続き、台湾を武力占領できる可能性は事実上失われます。現在戦力強化中の台湾軍には、1週間の間、ミサイル兵器等を温存し、人民解放軍の着上陸作戦を妨害できる実力があると評価されます。ここまで在日米軍基地攻撃能力、在日米軍と自衛隊の初動攻撃下における生存性、空母機動部隊への接近阻止能力、人民解放軍の統合作戦能力、そして台湾軍の防衛能力について検討してきました。その結果、混同機関としての結論は明確です。現状の人民解放軍の戦力と日米対の戦力を比較した場合、純粋に軍事力に依存した台湾侵攻によって台湾島を占領することは不可能であると考えます。その理由は、人民解放軍が台湾侵攻を成功させるためには、在日米軍基地への先制攻撃を成功させ、日米両軍の介入能力を短時間で無力化し、航空優勢と海上優勢を確保し、統合作戦を維持しながら大規模な着上陸作戦を成功させ、その後の市街戦と持久戦にも耐えなければならないからです。
しかし、本動画で検証してきた通り、在日米軍と自衛隊は、初動攻撃を受けた場合であっても、一定の作戦継続能力を維持できる可能性が高く、空母機動部隊の接近阻止も人民解放軍が想定するほど容易ではありません。さらに、人民解放軍は、これほど大規模な統合作戦を実戦で遂行した経験を持っておらず、日米の介入を受けながら作戦全体を維持できるかどうかについては、大きな不確実性があります。加えて、台湾軍も、地理的優位、非対称戦力、長距離反撃能力、予備役動員能力を背景として高い抵抗能力を有しており、短期間で台湾軍を崩壊させることは困難です。つまり、人民解放軍は、純粋な軍事侵攻による短期決戦で台湾島を占領することができず、結果として武力侵攻そのものが成立しない可能性が高いと考えられます。そして、人民解放軍の上層部でも、この現実は相当程度認識されている可能性が高いと考えます。公開情報から確認できるのは、習近平主席による軍上層部の大規模粛清によって、中央軍事委員会の指揮系統が大きく揺らぎ、張友卿を含む最上層の将官まで調査対象となったことです。ロイターやフィナンシャルタイムズは、こうした粛清の背景に、汚職だけでなく、戦備や即応体制、対台湾作戦能力への不満がある可能性を報じています。したがって、近藤機関としては、習近平主席と制服組上層の間には、少なくとも台湾武力統一の実現可能性をめぐる深刻な認識差が存在している可能性があると考えます。もし、習近平主席が現実的な判断を下すのであれば、純粋な軍事侵攻という勝てない戦い方ではなく、勝てる可能性のある別の戦い方へと方針を転換してくる可能性が高いでしょう。それは台湾有事ではあっても、従来想定されてきたような台湾侵攻ではない可能性があります。つまり、今後現実味を帯びるのは、海上封鎖、海上民兵を含む非正規戦、経済遮断、心理戦、政治工作などを組み合わせ、台湾を内部から機能不全に追い込むような別のアプローチです。次回の動画では、中国側が勝てる方法とは、どういったものが想定できるのか、純粋な軍事侵攻以外の手段によって台湾統一を実現できるのかという点について、分析・検証していきたいと思います。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。近藤機関では、軍事、経済、制度、社会現象、文化や人類の不思議まで、幅広く考察していきます。面白いと思っていただけましたら、ぜひ、チャンネル登録と高評価をお願いします。それでは、また、次の考察でお会いしましょう。